藤子、ヘミングの奇跡本人演じた、菅野美穂、ニコッと笑ってくださる無邪気さが目に浮かぶ。魂のピアニストと呼ばれ、1999年、平11のデビュー CD、奇跡のカンパネラが大ヒットした、ピアニストの藤子ヘミングさん、本名ゲオルギー・ヘミング・イングリッド・藤子が4月21日、膵臓がんで亡くなった。92歳だった。2日に一般財団法人藤子ヘミング財団が発表した。2003年、平15、10月にフジテレビ系で放送されたスペシャルドラマ、藤子、ヘミングの奇跡で藤子ヘミングさんを演じた菅野美穂、46が追悼のコメントを発表した。藤子ヘミング様の訃報に触れ、心よりお悔やみを申し上げます。藤子さんの魂のこもった、そして優しいピアノの音色を忘れません。タバコを構えながら、ニコッと笑ってくださる無邪気さが目に浮かびます。ご冥福をお祈りいたします。菅野美穂。菅野は、藤子、ヘミングの奇跡で、ドイツ在住の藤子ヘミングさん本人を演じるにあたり、ピアノとドイツ語の猛特訓を受け、ドイツ人スタッフに褒められるほどに上達。当時、家にピアノを入れて練習したけど、楽譜も読めなかったんですと語ったが、2ヶ月間の猛特訓のおかげで上達し、番組内で流れるピアノは菅野が実際に弾いた。映画監督としても、定評の高い若松節朗監督が演出し、20.1% の高視聴率を記録した。